20世紀末、インターネットが普及するとともに、世界中の人々がそれぞれの生活を共有できるグローバル社会に突入しました。それに伴い、多くの人々が新しい文化や生活様式を知り、誰かは驚き、誰かはそれに好奇心を抱くようになりました。その中でも、過去数年間、世界中の人々の間で話題となったテーマが一つあります。なぜ日本人は賢いのか、様々な検索エンジンを通じて調べると、数多くの質問とその回答を確認できます。日本を直接訪れた経験がある人や、インターネットやテレビなどのメディアを通じて日本の生活を間接的に経験した人々は、自分たちの経験を機に答えを出しました。日本人は勉強熱心で、毎日勉強するから知性が高い。健康的な食事をするから知性が高いのかもしれない。しかし、これらはただの経験に基づくあるいは簡単な推測的な回答で、客観的で科学的な根拠はありませんでした。このテーマは一見、ありふれたゴシップのように見えるかもしれませんが、これについて何十年にもわたり深く研究をしてきた人がいます。社会集団と知性の関連性を研究し、世界的に名声を博したバークレー大学の社会学教授エリザは、実際に30年間アジアの複数の国で情報を収集し、研究し、その人々の知性に影響を与える信頼性のある要素を見つけることを試みました。彼は一生をアメリカとアジアを行き来し、アジア人を研究し、観察し、生活してきた中で最も興味を持った国は、世界の経済と文化をリードしている日本でした。世界人口の 2% にも満たない国が、世界に巨大な影響を及ぼしているという事実を、社会学の教授として無視することはできませんでした。こうして数十年にわたり日本人の知性について研究した著名な米国の教授が、日本人が持つ4つの特徴を明らかにし、全世界のコミュニティで大きな話題となりました。海外のネットユーザーたちは、日本は本当にこれが可能なのか、と、事実を信じるのが難しいと感じました。彼は最近のアメリカのバークレー大学の授業で、シリコンバレーのマウンテンビューにある Google の本社だけでも、日系の従業員が1500人以上いると言われています。多くのビッグテック企業でも日系の人々が増えている現象に注目し、従業員を採用する際に日系の人々の比率を考慮しています。彼らは日本人が非常に賢くて仕事がうまいので、採用せざるを得ないと言っています。特に、日本は中国や韓国のように優れた少数の人々に依存するのではなく、国民全体のレベルが高いです。このような国は、これからも発展する可能性が高い、と述べ、多くの人々を驚かせました。エリザ教授は、約30年以上バークレー大学で多くの学生に社会学を教える教育者でありながら、研究と学習を怠らない学者でもありました。過去に彼は、様々な国からの学生を教えている中で、特に日本人の学生だけが優れた知性と良好な成績を持っていることに注目しました。日本人の学生たちは、授業中ずっと集中し、わからないことがあれば自己の不足を認めてそのことについて質問しました。また、学期が終わる頃には、その科目の専門家になっていたとのことです。彼らは授業が終わった後もバンド、スポーツ、読書などの様々なクラブ活動を楽しむ一方で、人生を楽しんでいました。この件について、エリザ教授は、特定の分野の知識を深く探求し、その頂点に立つまで努力し続ける日本の学生たちは、優れた学者になる資質を持っている、と述べ、日本の学生たちの特性について言及しました。その後、彼は研究者として、なぜ日本人が特に賢いのかが気になったのです。そうして、エリザ教授は長い時間をかけて日本人や日本文化全般についての研究を進めました。その結果、知性が高いとされるアジア人の中でも、日本人が特筆して賢いとされる3つの特徴を見つけ出しました。エリザ教授は、これらの事実をアジアの環境という授業を通じて、日本人が他のアジア諸国よりもはるかに賢い理由を3つ説明しました。まず最初に箸です。箸は日本をはじめとする中国、韓国、ベトナムなどの国で主要な食事道具として使用されています。その中でも日本人の箸使いは、中国や韓国とは異なり、小さな豆一つをつまむことができるほど非常に繊細です。箸2本を握りしめてまるでフォークのように食べ物をつく中国式の箸の使い方はそこまで繊細ではなく、韓国ではご飯とスープを混ぜて食べる食事スタイルのため、ほとんどの食事時間でスプーンを使用しています。指の動きは脳の発達と密接な関連があります。おそらく日本人の優れた脳は、この箸の繊細な使い方によって幼少期から発達したと考えられます。
このような繊細な箸の技術のおかげか、日本の医師たちは、ダヴィンチという手術用ロボットを開発したアメリカの医師よりも上手にロボットを操作すると言われています。そして最近注目を浴びた顕微鏡を用いた微細な操作による卵細胞操作技術も、日本人の繊細な箸の技術が基盤になっていると見られています。また、日本は国際的に技術者の技能を競う技能オリンピックで数年連続で優勝しています。日本人は特に、機械設計、溶接、時計修理、貴金属工芸などの繊細な操作が求められる仕事では、技能オリンピックで毎回入賞するほど、世界のどの国の人々よりも技術が優れています。このような日本人の優れた手の技術と優秀な脳は、日本人の繊細な箸の技術と深い関連があると言えます。エリザ教授はこのように、箸使いが指を刺激し、指の動きが脳の発達と密接に関連していると主張し、日本人が賢い理由を説明しました。彼は続けて、二つ目の理由は、日本が四季がはっきりしている温帯地域であるという点です。世界で頭が良いと分類される2つの民族、モンゴルトゥルク系とゲルマン系は、春、夏、秋、冬がはっきりした地域に住んでいます。季節の変化は人間生活の変化と適応を強制します。変化に適応する過程で、知能が発展し、複雑な思考回路が形成されます。人間の知能の進化は、自然環境の変化に対する適応過程と、人々間の競争から生じる様々な刺激と克服過程から始まります。その点から見れば、日本は四季がはっきりしているどころか、極端であるため、このような環境は日本人の知能を高める大きな要因となった、と述べ、二つ目の理由を説明しました。エリザ教授は、日本の気候は四季がはっきりしており、人間はこのような気候の変化に適応しようとする行動から刺激を受け、知能が発展すると説明しています。最後に、日本人が持つ謙虚さです。多くの人々は謙虚さを、親切である、善良である、という特性と結びつけようとしますが、それは間違いです。私が伝えたいのは、自分が何かを知らないという事実を理解していることを通じて謙虚さを表現することです。これは一般的にメタ認知と呼ばれ、1980年代に脳科学研究で発見されたものですが、日本人はすでに数千年前から謙虚さを通じてメタ認知を活性化し、自分が知らないことを認識し、理解し、進化させる生活をしてきました。自分が何かを知らないと理解することから脳に刺激を与え、それが知能の発展につながります。数千年にわたるこのような日本人の生活は、知能の発展につながってきました。彼は、日本人の謙虚さが自分が何かを知らないということを理解しているという事実から出発したと説明し、結局これが脳に刺激を与え、知能の発展につながると述べました。授業を受けた多くの学生たちはうなずき、日本人が賢い民族であることを認めざるを得ない事実を認識しました。しかし、隅に座っていた一人のアメリカ人学生の質問が教室の雰囲気を一変させました。該当のアメリカ人学生は、教授が研究した内容とその根拠は理解しましたが、現在の世界で最も優れた国はアメリカであり、最も高い GDP を記録していることは否定できません。知能を測定する方法や教授の根拠が間違っている可能性はありませんか、と言い、エリザ教授の研究内容に反論しました。口元に微笑を浮かべながらしばらく思考にふけったエリザ教授は、すぐに教室のすべての学生を驚かせました。学生の質問は非常に合理的だ。しかし、その質問はアメリカと日本の根本的な違いをよく理解していないから出たもののようだ。アメリカは産業革命以後、数々の戦争を通じて大きな富を蓄積し、国境を開放して多くの移民を受け入れた。この過程で、世界中の優秀な才能がアメリカの資本を求めてアメリカへと向かう、いわゆるアメリカンドリームが流行った。現在、アメリカを引っ張っている人々の中で実際にアメリカにルーツを持つ人はほとんどいないと言える。一方、日本は数千年にわたり、現在も日本人という単一民族として国家を構成している。日本は現在、アメリカの人口の3分の1程度で、世界の才能を移民として受け入れずに世界第3位の経済大国の地位を築いている。また、彼らは経済だけでなく文化、科学、哲学など全ての分野で世界に大きな影響を与えている。例えば、アメリカの NASA が1958年に創設されて以来70年間で巨大な資本と世界各地の才能を集めても達成できなかったことを、日本の JAXA はたった20年で、しかも日本人だけで成功させた。日本人は過去でも現在でもそして未来でも最も賢い民族として存在し続けるだろう。それをこれまで知らなかった理由は、アメリカが資本を前面に出して世界の才能を集めてきたからだ。今、理解ができたか？
エリザ教授はそうしてアメリカ人学生の反論に丁寧に答えました。教授の説明を聞いたアメリカ人学生はうなずき、理解できなかった部分があったけど、今はよくわかりました、と認めました。エリザ教授はさらに続けて、最近、ワールドポピュレーションレビューが2023年に全世界185カ国の国民の平均知能指数を調査した結果、日本が1位を獲得した。私が話した根拠以外にも他の有力な根拠があるかもしれません。しかし、重要なことは、日本人が地球上で最も賢いという事実を否定することはできないということです、と言い、授業を終えました。我々の社会は、自然資源が不足し、持続的な自然災害により、海外の学者たちから成長の限界があるとの批判を受けてきました。しかし、日本には世界で最も優れた人的資源が存在していました。その結果、我々が興味を持ち、先進すると良い結果が出るようになりました。はやぶさ2号や新幹線、そして医療用の重粒子加速器など、社会全体の様々な分野でその結果が見えてきました。優秀な人材があふれる日本が世界を引っ張っているという事実は誇らしいですね。今日のビデオはここで終わりにします。視聴していただきありがとうございました。